どうも、こんにちは、クルトンです。始まりました、クルトンチャンネル。ドゥンドゥクドゥンドゥンドゥンドゥクドゥンドゥンドゥンドゥクドゥンドゥンドゥン。あ、挨拶お願いします。あ、はい、どうも、こんにちは、ハヤトです。はい、やってまいりました。僕がハヤトくんにこんなポケモン面白かったよ、強かったよ、と紹介する、レッツゴークルトンのコーナー。イェイ！わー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 。楽しそうで何よりだよ。楽しそう、楽しそう。今のところ2回見て2回とも楽しいからね。おー。ね。嬉しいよね、そういうお言葉をいただけるとね。2回見てね、鬼ゴーリーと、なんか誰かわかんない人。まあそうだね、誰かわからない人。怖いよね、本当に。うん、正体不明。あんた知ってるよ、俺。あー。正直。俺、ルビサワキッズだから。いや、違うよ、世代が。世代は違うけど。あー、なるほどね。ルビサワキッズだからこいつ知ってるの。多分因果関係はないよ。ない。なるほどね。完全に。こいつは有名でしょう、ボルトロス。イバルジャパンでしょ。イバルジャパン。俺、教えてあげようか。うん、教えてよ。いたずら心がね、ちょっと。昔、今は、オーロンゲとか電磁波、パオには入んないじゃん。はい、はい、はい。アクタイプには入んないっていう制限、規制がかかっちゃったんだけど、うん、昔それないのよ。ああ。全部いたずら心聞くのよ。サーフもいないじゃん。はい、はい、はい。そういうことやり放題。なるほどね。イバル身代わり、あ。身勝手の極意じゃん。そう、ほんとに。なんだっけ。スーパー。スーパーだかなんだかの、あった、チューパーにいたよね。いた。5世代だか6世代の結論パー。ガブガルゲン、ガルガブゲン、ボルト、マットスイクみたいな。ギルガルドだっけな。ギルガルドは後の方じゃなかったかな。ボルト馬車スイクか。そんな並びがあったはず。俺、その頃、ランクマッチとか、オンレート。まあ、オンレートっていうのもランダムマッチングみたいな、インターネットでポケモンバトルするっていうのはやったことなかったんだけど、これ本当に剣立てで初めてやったから、本当コント。はい、はい。いまいちね、強さは実際に当たったことはないんだけど、俺にいつも、ポケモンソルジャー見てるからさ。なるほどね。ポケモンソルジャー見てるからね、こいつがどんなことをしてくるのか。で、なおかつさ、今、それに近しいことをしてくるポケモンもいるわけじゃん。イバルの代わりじゃないけど、はい、はい、はい。キャツラ心もやっぱり、優先度プラス1、プラス2。プラス1。プラス1で、上から好きなこと、電磁波の鬼見たのさ。リフレク、何、捨ててるやってくるさ。はい、はい。ウォーウォーイエイエイじゃん。そうだな、そうだな。これはね、多分ね、見なくてもわかる。あ見なくてもわかるか。もう今回見ない。見ろよ。見ろよ。見る、一応ね。そうだね。モノマネハーブ。モノマネハーブ。悪いことするね。モノマネハーブって、ポンから出た。前作は見たことないね。今作からだと思う。イバルプラスモノマネハーブ、いいね。これ、物理、またなんか、アクロバットがあるんですわ。何もしてんの？モノマネ。おぉ。飛行テラバじゃん。最強飛行テラバじゃん。最強飛行テラバ。飛行テラって？いや、飛行テラスじゃない。鋼のテラス。じゃあ飛行テラバー、弱飛行テラバーぐらいか。そう、そうだね。強飛行テラバーにはならない。そうだよね。まあ。威力110ってことだよね。110。まあまあ、110。110の 1.5 倍。1.5 倍。モノマネハーブというのが、相手の能力が上昇したときに、自身も同じだけ能力を上昇すると。で、使い切りアイテムの、だから、一回でなくなることにより、アクロバットの威力55が倍になると。そう、そう。これね、モノマネハーブっていうのをね、ジャローガに持たしていけないんだ。リンクに貼っとく？ハヤトの無様な姿を。あれはね、ひどかったね。モノマネハーブ、俺の一番好きな持ち物だと思う。あっちなんだ。あんなことがあってもなお。ハッタムに持たせたもん。ハッタムとか、タイユとか。まあ。そうだね。モノマネハーブ、いいアイテムよ。で、海流、パオ対面でね、パオが、剣舞積んできたときはね、もう、ひょひょーいってなるから。踊り出しちゃうね。モノテラ新作2発打つ。いいね。一発耐えるからね。素晴らしい。まあ、そんなアイテムだ、ということと、技構成的にね、ビルドアップも積んでるから、ビルドアップイバル、で、アクロバットサンダーダイブなんだけど、
相手がビルドアップするときに、モノマネハーブも出したジャローダを出したの。そうだね。なんか、4段階分差が開くからね、お互いに。うんうんうん。まあ、ダメだね。うん、てか、プラマイドロリになる。そもそももうジャローダに、モノマネハーブ持たしちゃダメで。出したらね。うん。反響の能力上げる系ってみんな A とかだしね。うん。新力とかでも使えないわ。確かに。うんうん。それはあかんわ。まあ、ジャローダの本質は A で。まあ、そうなんよ。そうなんよ。で、まあ最後、どうにもならない相手は、まあ動画の中でもあるんだけど、混乱でやっつけるから。イバル単体で。イバル単体でやっつけるから。それ怪しい光や。違うよ。イバルの方がいいんだよ。自傷ダメージが倍になるから。おおおおおおおあ、もう特殊アタッカーはイバルで殺すんだ。イバルで倒しちゃうよ。物理アタッカーは危ないからね。物理アタッカー危ない。ね、そうそうそう。あー、なるほどね。これ、もう、なんとなく、イメージも尽くして、うんうん。やりたいことを。混乱の自傷ダメージってどれくらいか知ってる？ドーン。違う。あの、音とか表現を聞いてるんじゃなくて、うん、あの、何ダメージ、威力いくつか知ってる？自傷ダメージ。あ、数式？そうそうそう。真夏の方程式？そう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 。やると思ったよ。実に面白い。やってみよう。いや、それではね、実践見ていただきたいと思います。はい、やっていきましょう。それでは、実践、レッツ、ゴー！さあ、対戦相手の、対戦相手の方が見つかりました。お相手、太一さん、対戦よろしくお願いします。よろしくお願いします。お相手のポケモンは、ポリゼットポリツー。フリージオキュアはジバコイルメテノ。気をつけることは何ですか？ない。ないよね。ない。とりあえず、あれか、ポリゼットの超火力。うんうんうん。これだけはね、気をつけていかないといけませんが、基本戦術でいく。いや、これはね、炎の通りがいいと思ったから、いい湯にした。あ、まあ、特殊、直機持ってれば、あれ、なんだっけ、ポリゼットの超火力、どうにかなるの？どうにか、まあ、一発与えれる。一発与えれる。やれば、目に物を見せてやる。さあ、それでは、太一さん、対戦よろしくお願いします。さあ、お相手所では、ジバコイル。ジバコイル電チュラ対面ですが、これはどうでしょう。解説のクルトンさん。うまいっすね。おお、そうなの。これは、いい対面。あ、向こうから立てないからってこと？そうそうそう、ネバネバネットが少なくとも一回ただ。うん。さあ、千葉コイルにネバネットしていく。鉄壁。これはどう見ますか？これはね、もう、めっちゃやばいね。めちゃくちゃやばい。めちゃくちゃやばい。デンジャーも取らない。攻撃技は全部今一つ。雷4分の1だけど、押すしかないからね。あ、違う、半減。そう、ボルトロスが物理型だから、うん、この鉄壁はね、本当にやばい。ねえ、ウロスもそう簡単には出せないしね。うん。これはアナライズですか？これはアナライズじゃないですね。アナライズじゃない、頑丈呪箱。頑丈だと思われる。火力低いからね。45ダメージってことはないでしょ、電池の IT に。あ、計算はしてない。計算はしてない。おのりの肌感を信じてる。お、急所だ。ナイス急所。これは対面勝てるのか？勝てそう。勝てなさそう。これ、次のね、雷がね、落ちないんだよ。そらそら。だから、命中安定の、あ、の電磁波。そう、命中安定の電磁波。おお、なるほどね。命中安定の電磁波。効果はないけどね。効果はない。さあ、ボディープレスで押されていく。なんでこれ電磁波か、マジで。間違えた。相手が電気タイプってこと、3ターン目にして、忘れてたのを、そう、覚えてたのを忘れちゃったの。そうそう。あ、これ電磁波入るやん。さあ、ここは、まあ、威張るするしかないわな。もう祈る、こっちは祈るしかない。相手が蓄電と勘違いして何か別の行動してくれれば、ワンチャンありますか？ワンチャンはあるね。ワンチャンある。さあ、イバルジャパン発動。さあ、いたずら心の特性により変化技が先制で打てます。優先度プラス1。これが強いよね。相手のジバコイルは混乱していく。そして今回モノマネハーブを持たせているんですね。はい。
モノマネハーブ、何をモノマネしたかったんですか？ A 攻撃、そして自爆していく。こう鉄壁してるから自傷ダメージ少ないんだよね。おー、なるほどね。面白い面白い。困っちゃった困っちゃったね。アンダーダイブ買った。そう、これ見てまた困っちゃった。ごつめ。ここはでもね、いずれにせよ落としていくしかないからね。うんうん、サンダーダイブ、ごつめを触れていく。こんなポケモンじゃなかったはず。ショルトロスって。そう、そうだね。なぜかガチガチの肉弾戦やってんの。まだ試合通して電気技しか打ってないからね。なんだって。おー、なるほどね。さあ、これはお相手、なんだっけ、おそらく奇跡を持っているでのポケモンですが、おでもこっちが早いよな。こっちの方が早い。トレースされようと。こっちの方が早い。そしてアクロバットを押していく。まあ最大だね。ここのテラスは冷凍ビンケ、うん、でもここビルドでよかったじゃない。ビルドでよかった。鋼テラスビルドでよかったし、なんなら鋼テラスしなくてもよかったかもしれない。鋼テラスはまあしとくだろ。まあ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 、だってレービーも痛いし、通常の技なんだっけ、トライアタック、トライアタックとか、まあポリスが持ってる技だとテラバースト、ステラバースト、スノーテラバースト、うんうんうん、もうあれだし、10万ボルトワットオーバイのトゥートオーバイか。まあ半減3択のうちの2つを、ね、半減できるって考えれば、おモノマネハブ2回2度付け、2度付けできないよね。できない、できなくないじゃん。この後デンジャーが入るの嫌だ、嫌だなと思って。おお、なるほどなるほど。お願いだから自称してくれ。お祈りアタック。すごいな。クルトンの混乱 100% じゃん。もうこうやって勝つんだよ。なるほどね、勉強になります。まあまあでもね、これをするためのパーティーで、あ気づいた、ビルドアップした方がいいって。これ次も自称したらビルドアップで1段階上げて倒せるじゃんっつって。お、先生自己再生できるようになった。これ悪魔のポリツーだよね。悪魔のポリツーすぎる、これは。無限に積んだ段階ってことですね、こちらは。ボルトアップ、ボルトアップじゃねえ。ボルトロスでビルドアップを積んでいく。通称ボルトアップ。ボルトアップ。レイビーが最大点っぽいね、これは。そう、レンジャーないんだよね、多分。自己採電磁波、トライアタック。電磁波ないでしょ。ああ、電磁波ないよ。トライアタックが最大だって。おう、そう、諦めちゃったの相手が。うんうんうん、まあこれはね、済ませたと言っても過言ではないかもしれない。まあ過言ではないね。済ませた、これは。さあ、対戦相手のこと、対戦ありがとうございました。あやとチャンネル、さあ2回戦目をやっていきましょう。お相手スカーレットさん、対戦よろしくお願いします。よろしくお願いします。お相手のポケモンはフンドの拳、エレクトロビーム、神速、お墓参り、フリーズドライ、ツタコンボです。伝わるな。伝わるんだよな。伝わっちゃうんだよな、うん、伝わるわ完全に、うん、だから神速ぐらい、まあ神速も海流だろうな。神速も海流でしょう。お墓参り、マフティフで、ね、マフティフは覚えないしね。ハカドック、そう、ハカドック。完全に伝わっちゃったね、うん、さあウィンディの紹介をしてくれてます。今回ウィンディ使うよって。オニミ、フレドラ、ジャレツク、あと1、朝日坂、朝の日差し。今回はオガポンとカイルがいるから。おお、3体中2体、3体中2体、ね、でこのヨタラもいるしね。このヨタラ、ついでにこのヨタラちょっと怪しいけどね。負けん気、そう。このヨタラは怪しい。これは初手ブリっぽいね。ブリジュラス、そうね、そうね、ブリジュラスかこのヨタラか。ブリジュラスかこのヨザル、このヨザ、ああこのヨザル、あれね、あるね。でもこのヨザルだったらまあうまいんじゃないの。このヨザルはうまいね。このヨザルだったら嬉しい。さあ、それではスカーレットさん、対戦よろしくお願いします。さあ、お相手はこのヨザル。
挑発か。そう、挑発は痛い。一発、いや、まあいずれにしろ電磁波は打つな。そう、こっちの方が早いからね。あ、そうなの。電磁波120とかあるよ。112とか。じゃあスカーフ巻けば結構早いじゃん。そうだね、早いだけ早いだけ。上から電磁波取るの美味しいね。そうそうそう、だからこれすごい。じゃあアンコールじゃないことを祈るゲーミングかな。アンコールでも最悪。ステロを巻かれた、全然美味しくない。カーフ命が結果たではなさそうだね。ってことはそうだね、そうだね、まあ、とりあえずこれネットまで巻けるね、安定して。うんうんうん、ここまで動ければ本当にもう仕事としては十分だからね。テンチュラは。あとラッキー、ついでにあれしとこうぜ、キラースピン。あーはははキラースピンいいね。ステロもしたい。それは言い過ぎで。キラースピンも言い過ぎだろネバネバネットはとにかく相手の場にあるネバネバネットが気になって仕方ない年頃。うんうん、ちょっと負けたかなっつって不安になっちゃうね。結構痛みに入るね。さすがは雷。ここで？これは本当にびっくりした。耐えちゃったしね。それはね、うん、雷入ってるし、ね。まあやることなくなったんだろうね。そうね、そうね。あれステロの次何した？ステロの次は。しびれてたのか。そうそう。ああ。あ、じゃあ多分あそこで命がけしてたのか。これで相手はもう攻撃するしかないからね。これ S 下がったから。そう、 C が上がる。ということは上から動ける。上から動ける。雷で落ちるんちゃうの？雷で、うん、そう、確か落ちるけど、多分電磁波打つんだよね。雷 9% で外れるから。いや、打つやろ。打つやろ。あ、雷ちゃん。あ、違う。じゃあ、多分外してるわ。この 91% ってマジで信用できなくて。できる、できる。あー、できるか。85% 以上はもう必中みたいなもんだから。え、なんか、包みのドロポンより外れるんだけど、体感。気のせいで、ま、絶対気のせいなんだよ。わかるわかる、気のせいなんだよ。いやー、ここは電磁波だろ、クルトン。マジで安定取ろうぜ。そう、安定卓だったんだよ、正解は。ここで電磁波と打っとけばもう勝ちだったよ。うん、間違いなく勝ちだった。ウィンディーで威嚇は入れに行かないね。行かないね。いらないから。なんだって C が上がってるからね。そう、そう、怖い。さあ、ステロを踏んで、ここはイバルジャパンの、イバルジャパンだよ、イバルジャパンだよ、頑張れクルトン。よーし、偉い。これをやりに来てんだから、なんたって。そうだね、考えることじゃない、うん、特殊アタッカーがいるんだったらイバルだよ、間違いない。さあ、これで実質 A2 段階上昇です。くしくも同じ構え、くしくも同じ構え。なんでこれ相手の方が先に、あ、電磁波巻いてないからだ。そう、そうなんだよ、そうなんだよ。まあ俺雷打つかな。作っていいか。まあね、まあ、電磁波でも良かったとは思う。うん、まあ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 、電磁波混乱麻痺だから動ける可能性はかなり低い。 0%。 そう、 0%。 映画2段階上がってピヨピヨ。相手 C が上がってる包みだからね。そう、火力が高いんだ。これやっぱ気持ちいいよね。モノモネハブイバルいいね。いつ見ても気持ちいい。うんうん、おすすめだよ。ポコンした、ポコンした、かわいい。鉄瓶のポコンかわいいね。かわいい、ポコンでしゅ。ほほほ、これは2発は耐えないだろう。1発は耐えんの。おお、当たらない、当たらない。まあね、こっちも雷外してるからね。そうそうそう、行ってこいよ。フェアフェア、いい火力。そう、まあ実質抜群ってことか。タイプ1の抜群が当たったようなもんか。そうだね、そうだね、うんうんうん、それは落ちるわな、今日は堤さんとはいえ。うんうん、 B 硬いだけだからね。これはもうミス、これはもう止まらないんじゃないですか。イバジャパン、イバジャパンは止まらんで。これ何試合かに1回相手のなんだっけ、なんでもないわ。さあ、ここはせ、あ、これ本当にいい技。あの、イバン、イバンこらえる型のイダイトン。あ、はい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 、パックパックし始めるんだ。あ、なるほどね。
助けてよくね。ステロ踏みたくないからってことか。ステロ踏んでもいいようにってことか。あー、そういうことか、そういうことか。なるほど、なるほど。まあ、まあまあまあ、なるほどね。まあでも十分仕事してくれたからね。十分な仕事はしました。ネバネバネットのおかげで抜けるしね。あれ？あ、じゃあそこイバルでよかったのか。イバンが読めてたもんね。え？コライル見る前でしょ。コライル見た後、コライル見た後相手 HP1 じゃん。その次の行動で俺攻撃行動取ったけどさ。あ、そうか、イバル当てておけば、うん、あ、でもそうするとウィンディがアクアゼットで落ちるわ。うん、ああ、じゃあ攻撃でよかったのか。強いて言うならビルド、最前作はビルドっぽい。まあ勝てばよかろうなのだ。よかろうなんだ、うん、ビルドワンチャン落ちるだろう、構え。そうだね。そうだね。まあでもね、華麗にね、ケボルトのね、毛だらけボルトロスを決めていくことができました。やめ、毛だらけボルトロスってやめて、汚いからなんか。いやー、いいね、ケチンボルトロス。いいでしょ、いいでしょ。やっぱ身代わり欲しくね。もう一枠作ろうぜ、枠。あー、もう二枠欲しいんだよね。何入れ、電磁波と身代わり。あ、最高だわ。うんうんうん。いわゆる電磁波身代わりね。そうそうそう。アクロバット、イカ様。サンダーダイブ。サンダーダイブ。あ、イカ様でもいいかもね。うん。あ、7枠にするか。せっかくだしね。こんだけ、やっぱやりたいことあるしさ。ロマンしかねえよ。いろいろやりたいこと、本当にいろんな方できそうだね。そうだね、そうだね。まあ、どれも本当に。ね、そう、うんうん、範囲が広い。こいつ壁も覚えんの？覚えない。覚えない。覚えない。壁張る顔じゃないじゃん。電気タイプじゃん。まあ、ちょっと言いたいことはわかるけど、それはロトムとか、レジエ歴に影響されすぎ。ね。まあまあまあ、楽しかったでしょ。ね、楽しい、うんうんうん。使ってても楽しいよ。これちなみにさ、イバルーって、例えばだけど、うん、そもそもポケモンの質問なんだけど、イバルーって、オニビューって、うん、イカ様したらどうなるの？あ、ね、確か、イカ様っていうのは相手の実数値を元に計算するはずだから、やけどは関係ない。関係ないはず。計算に入らないってこと。じゃあ相手の上がった分だけを計算するってことか、その場合は。まあちょっと Google 先生に聞いてみようよ。うん、うん。まあね、皆さんよかったら調べてみてください。きっとね、多分パソコンか、スマートフォンで見てると思うんで。うんうん。で、僕たちに教えてください。教えてください。嘘はダメだからね。本当に。騙されるから。騙されるから。喋っちゃうからね、動画で。さあ、それでは本日の動画はこの辺で。チャンネル登録、グッドボタン、コメントを、よろしく。それでは、See you!